僕の予想なんですけども、ハリウッド映画にするってことは世界中で公開して大丈夫なもの、人間同士が戦ってたら敵役になった人種に対して偏見があるんじゃないかとか、もう今ハリウッドはそういうねツッコミが怖くて怖くてしょうがないんでですね、下手したら僕ブレードランナーにするんじゃないかなと思ってるんですよ。例えば人類はコロニーを作って宇宙に移民する時代、そのコロニーにはレプリカントを住ませた、しかしレプリカントは人類に独立戦争を挑んでコロニーを落としてきたのであった、レプリカントだって人間だというふうに言って暗殺されたのがですねジオン・ダイ君で、ダイ君の子供2人いて、で男の子のお兄さんシャアは身分を隠してザビ家のロボットのパイロット、モビルスーツのパイロットになると、で妹のセーラは、人類連邦ですね、連邦軍のガンダムパイロットになると、この兄と妹の対立ということにしとけばハリウッドが大好きな家族の対立の話にできると。じゃあアムロどうするんだって、いやアムロいらんじゃないか、いやちょっと待ってと、レジェンダリーは中国系の企業になったからアムロレイっていうのは中国人という設定にしてでお父さんがガンダムを作った人でおまけにホワイトベースの艦長にしちゃえばいいやというふうに考えると、父親が近くにいる息子の話と父親が死んでしまってその敵討ちをしようとして別れ別れになった兄弟が戦わざるを得なくなくなるという2つの家族像を描けるって、もうハリウッドがねいかにも好きそうな話にこうなってくるわけじゃないですか。セーラの故郷はニューヨークのブルックリンあたりにしといて、大連からロンドン経由で、ニューヨーク行くんですけども、あのブルックリンに行ったらですね、もう故郷のブルックリンは廃墟になってるんですよ。あ、俺今勝手に自分が妄想してるレジェンダリーのガンダムの話してるんですよ。セーラはですね、幼い頃自分が育った家っていうのを探してって、もうそれがボロボロになってるのを見て、アルバムを見たらお兄さんの写真がない、え、私のお兄さんの写真がなんで子供の頃ないの、まあ、この辺が伏線になってくるんですけどアムロはまあそのアムロリーですか、今コメントで出たからその名前採用しますけど中国系のアムロリーはですね、お父さんのコンプレックスから逆らってセーラを連れて2人でホワイトベースから脱走するわけですよね。しかしセーラの幼き頃のカンフーの指南役のランバラールというやつが襲ってくるわけですよ。姫様、私がマスターですぞって言ったら、うん、私は今やニュータイプであなたを超えた Now I am a master ということでですね、セーラとですね、まあなんかガチャンガチャンやってりゃいいんじゃないのかなと。でセーラは戦いの中でニュータイプに覚醒するわけですね。ニュータイプっていうのはなんかこういうおでこからバリバリと稲妻が出るような、こんな感じでいいんですよ。セーラはランバラールにお父さんの面影、実は生きたお父さんと会ったことがなかったんでですね、セーラはジオにさらわれてしまうと。でそれを助け出したアムロはですね、ランバラールを倒すと、お父さんの敵ガルマザビをですねセーラは倒そうとするんですが、その瞬間後ろからガルマザビのですね乗ってるモビルスーツを撃ったのはですね実はシャアだったと。でシャアはですねお兄さんだと思ったらですね、実はジオン大君とレプリカントの女の人の間にできた子供だった、果たしてシャアは敵か味方かというやつでですね、カリフォルニア決戦が人類連邦側の勝利に終わってですね、しかし宇宙を取り返すために我々は宇宙にもう一回行かなければいけないって言って、ホワイトベースがガーンって軌道に上がっていくところでですね、まあ第一部終わりでですね、まあ尺が2時間ぐらいですか、レジェンダリーのいつもの感じで2時間ぐらいと。こういう構成って何のためやってるのかっていうと、いろんな人種が出せて戦争と個人と家族っていうテーマができて、家族の再生っていうのがお話の中に入れ込めて、敵が問答無用の悪いやつ、レプリカントですか、悪いやつにできて、ラストでスカッと勝利っていう、100億以上かける映画だったらちょっとやらなきゃいけないお約束っていうのがいくつかあるんですけど、家族問題とあとなんか男女問題と人種問題というのは必ず入れると。割とね、抜かれがちなのがなぜ戦争をするのかとかですね、あと政治的な問題というのは絶対にこう入れないんですね。このくらいのやり方だったら大丈夫じゃないかなというふうに思うんですけどね。